れぐらいやったらつってね、よしよし、これぐらいやったらいいんじゃないの。でも線傷が残るとね、しょうがないね。この点々はなんだ。なんかあるね。これ以上は勘弁してもらおう。よし、ということで、とりあえず色のりと前の磨き上げ一応終わりました。で、あとは持ち主の人に返したいと思います。以上です。